それじゃあ、私はベートを守るね。ずっとそばで抱きしめて、ささやいてる。夢を見た。ずっと忘れていたつまらねえガキの頃の夢を。私は弱いけど、ベートのことずっと見てるよ。ベートが傷だらけにならないように、ずっとずっと。どうして今になってこんなもの見せられているのかわからねえ。そしてこんなものを見せられようが意味はねえ。この体に今さら傷が増えようが何も変わりはしねえんだ。そんなことないよ。ベートはもう傷ついちゃダメ。だからベート、今から言うこと忘れないで。ああ、そうだ。変な夢を見ちまって。敵のアジトへ突っ込む前日によりにもよってガキの頃の夢をだ。救えねえのはバカバカしいと思っておきながら、昔惚れていた女の言葉に従うこの足で。ベートローガ様、珍しいですね、あなたがここへ来るとは。何かご用ですか？てめえの血をよこせ。出てきた聖女にそう言うと、顔を花みてえに染めた後、張り手が飛んできやがって。ふざけんなクソが。てめえの血を材料にして、傷だろうがカースだろうが治せる聖水を作れ。言葉を変えてそう言えば、今度は怪訝な目を向けてきやがって。私の血を使った聖水、なぜそのような注文を。作ったとして用途は何なのですか？妙な夢を見たなんて言えるかバカ野郎。とにかく作れの一点張りで金も押し付けて無理やり作らせた。たった一つが限界だったがね。原価過ぎですらね、ただの気まぐれ。意味なんて何もねえ干渉はそのはずだったんだがね。ああ、くそ、ロイド、ちくしょう。おい、こっちはまだ息がある。今まで飽きるほど見てきた雑魚どもがくたばろうとする光景。リーネ！そして
傷だろうがカースだろうが治せる聖水はたった一つ。ベータさん、その聖水は？余計なお世話だぜ、レーネ。今さら余計なんだ、お前の愛情なんて。だから礼はそっちに行ったら伝えてやる。俺は選ぶぞ。他の連中を犠牲にしてでもお前を生かす。俺の傷を癒すなんて抜かしやがったのはてめえなんだ。何をぼさっと突っ立ってやがれ。ベートさん、それが信じられなくて。いいえ、わからなくなっちゃって。本当に今私は生きてるのか。ここは天界とでも言いてえのか。バカ抜かすな。わかってるんですけど、私は目覚めたばっかりで、この体にはまだカースが残ってて、それを取り除くためにアルブ山脈の正常な空気をたくさん吸って治療しなきゃいけないってアミットさんに言われましたし。アマゾネスどもに使った飛薬と違って、俺が無理やり作らせたもんは未完成品。カースが妙な残り方をしたのはそのせいだ。息つなぐかも怪しかった。だとよ、余計な真似をしたのは俺だ。せいぜい恨みえぐれ。そんなことしません。目を覚ましたらクノッソスの戦いから10日も経っててびっくりしましたけど、私がここにいるのはベートさんのおかげなんですから。よかったんですか？ファミリアを離れて私の付き添いなんて。バカアマゾネスどもや、アホ猫がついてけついてけうるせえからしょうがねえだろ。あっちに残ってる方がうざって。でもここはオラリオの外ですし、ちょっとした長旅になっちゃってますけど。ラキアのアホが攻めてきてんだよ。外にいるフィンたちとはすぐに合流できる。旅なんてもんじゃねえ。ベートさんはどうして聖水を作ったんですか？どうしてベートさんは私を救えたんですか？くだらねえ夢を見た。それだけで。そんなこと聞いてねえで、しっかり空気を吸え。見張りはしといてやる。
あの、ベートさん。まだなんかあんのか。私に聖水を飲ませてくれたあの時、どうやって飲ませてくれたんですか？あ、俺が口に含んで無理やり飲ませたんだろうが。てめえ一人じゃ飲み干すこともできなかったんだ。しょうがねえだろ。気持ちだったのか。だったらやっぱり恨め、気に食わねえんだからな。そうじゃないんです。そうじゃなくて、ずるいかもしれませんけど、嬉しくて。トゥー！おー！危険な香りを嗅ぎ取って、レナちゃん参上。この山の空気、全然正常なんかじゃないよ。甘々だよ。あなたは？何しやがるガキ山田です。つうか、なんでここにいやがる。愛しいオスの貞操を守るため駆けつけたに決まってるじゃん。私はあなたのためならどこにでも現れるよ。害虫かてめえは。しっかり先を越されちゃってるみたいだし、ベートローガン、私たちもチューしよう。うせろ。あひゃ。これは一体。君。私の運命の相手なの。だから絶対に渡さないから。私たちは同じオスをめぐって戦うメス同士、決して慣れ合うことのない宿敵だよ。でも今だけは祝っておくね。よかったね。生きて帰ってくることができて、私と同じ。あの人の隣で、私たち、たくさん笑うことができるよ。はい。何ごちゃごちゃ言ってやがる。てめえはさっさとどっかに行け。やだ。二人きりになんてさせないんだから。ベートローが今からずーっと一緒にいよう。おいバカ、よせ、来るんじゃねえ。待ってください。私も混ぜてください。あなたたちとずっと一緒に。だった傷が一つなくなった。そんなちっぽけでささやかな夢だ。はい、これはそんなささやかな夢だから、この夢の先で、あなたの傷を癒せますように。